いた着いた。はい。ワインです。ユーマンのワイン。お、いい感じについたんじゃね。いいやろこれ。わあ、うまい。これはちょっとあれ、これで一回蒸らすんや。美味しそう、めっちゃ美味しそう。あ、ちゃんとお焦げもあるね、ほら。これめっちゃ美味しそう。やば。めっちゃ食うやつだよ。めっちゃ食うやつ。めっちゃ食うやつ。
焚き火に当たりながらご飯が一番欲しい。贅沢。うん。あったけ。てかまあ、そんなに寒くないしな、今日。最高やね。ああ。水が飲んでる。でもこのお肉めっちゃ美味しそう。うん。